はい、皆さんこんにちは。今日もサバイバルフォンテンオブユースやっていきたいと思います。前回の続きですね。前回望遠鏡を拾って山の上の方でイベントを進めましたね。こちらから目標となる場所かな、島の方が見えましたと。マップの方はどうだろう。特に、でっかいマップは変わってない気がしますね。ですが、まあ、目標の場所は分かりましたので、今後ですね、そちらの方に向かいたいと思います。今日はですね、とりあえず前回持ち帰った粘土とか、竹ですね、それらを使ったものをいろいろ作っていこうかなと思います。まあ、矢筒とかは今のところはいらないですが、こちらか、これを使うことによってパームジュースが取れたりしますね。荷物の方もちょっと移動させました。あ、こっちまだ全部は移動してなかったな。ここは食べ物専用にしたいので食べ物だけ入れていきましょう。腐ったやつは何かの役に立つのかな、ちょっとわかりませんが、動物の方とかも、いろいろと置いていこうと思います。木材、あ、持てない、やばい、重すぎて持てないな。水とか置くか。これでも70キロありますね。この木がちょっと邪魔かな。ゆっくりですが、とりあえずこちらの方に石、そしてこちらの方には木系統ですね。そしてこちらには葉っぱとか、樹木系を置くことにしています。あとはこちらで枝とか置いときましょう。あとはハーフログとかもありますね。よいしょ。さあ、こんな感じかな。で、ここはいろいろとしたものが置いてあると。こんな感じで、あとはビッグブランチさえ持っておけば大丈夫ですかね。よしよしよし、とりあえずビッグブランチを置くと。あ、もう置けない、重さが来てしまって置けませんね。いや、困ったな。さあ、では作ってないのをいろいろ作っていきましょう。まず、あ、そうだ、パームジュースのやつ作らないといけないんですが、あれかな、水筒が必要ですね。ちょうど1個あると。で、紐はもうないので、ちょっと作っておきましょうか。4つぐらい、こちらで紐を作っておきましょう。はい、 OK ですね。で、竹ですね。で、ココナッツの水筒と、これちょうど1個空いてましたので、こちら作っていきます。よし、これで OK。 くると、あー、これ設置タイプか。木に設置するタイプですね。これに設置できる？あれ、できない。どれだろう？どこだ？レイス。あ、これですね。この辺に設置できるみたいなので作っていきましょう。えい。さあ。よし、これでしばらくしたらおそらく、ヤシの実ジュースが溜まるんだと思います。よいしょ。あ、水がいっぱいだ。少し飲んでいきましょうか。よいしょと。どれだ？こうですね。はい、水分は 100% になりました。続いて何か作れるかな。粘土を使ったものがいろいろとあるんですが、それをどれを作ろうかをちょっと悩みますね。こちらの、なんだろう、ポッタリーかな。ワークベン、陶芸台ですね。これが陶芸台で、その隣が釜ですね。で、これがケミストリーワークベンチ。そしてこれがチャコールなので、炭を作る場所だと思います。陶芸か炭か。粘土が3つしか今のところありませんので、まあ、作れるものが決まってますね。これ木材もちょっと必要なので、パスかな。その他には、これもか。糸を作る装置が作らないといけないということで、板を作りましょうか、まず。雨降ってますが、ちょっと遠くに行って、木材を取ってきましょう。とりあえず、丸太取ってきましたので、こちらを板にしましょうか。板材にすると。ノコギリの方はあるので大丈夫ですね。39分と。これで、あと何が足りないんだ？糸を作るための棒みたいなやつ。これですね。ビッグブランチがあと3つで出来上がりますので、これ取ってきましょう。これじゃない。ここから3つですね。1、2、3と。さあ、こちらも打っていくと。
インベントリーから行きましょうかね。さあ、ここからこれですね。よし、プレイス、どこに置こう？この目の前に置いておきましょうか。よし、ここですね。ハンマーは必要。あ、ハンマーやっぱ必要か。ハンマーが意外と必要なんですよね。ハンマーを持ってきて作ると1時間17分ですね。かかります。よいしょ。よしよしよし。これでできたぞ。次にこれ、糸ですね。糸の方を作りたいので、中に2つ。あれ？どこだ？どっかに置いたのにな。なくなってますね。やばい。わからなくなった。どこだ？ないな。さあ、ありましたね。これですね。こちらの方を使って糸を作ろう。さあ、糸を2つ作ります。48分と。39分でいけるって言ってるな。さあ、これで OK。ブループリントがさらに2つ追加されました。クラフティングのところで、ああ、ついに来た。釣り竿ですね。骨とロングスティックがあれば大丈夫と。あとは、工具の方でこちらですね。なんだろう、これは。ボウストリングって書いてありますので、中の、両方がいけるのかな。さあ、こちらは何だろう？弦、する。ああ、そうか、弓とか作るやつですかね。よし、とりあえず夜も遅くなってきて体力もありませんので、ちょっと寝ましょうか。食べ物がないって言われてますので、仕方ない。乾燥してあった、ナッツかなんかかな。これを食べましょう。プラス35ですね。そしては次の朝まで待ちたいと思います。さあ、続いてですね、川の方も作っていきましょうか。川はどこだ？さあ、川がわからん。あった。これですね。川を取って、こちらの方で川を作ると。はい、こちらはどうなるんだろう。この後に、あ、ブループリントが2つ出ましたね。なんだろう。こちらの方のドライハイド。まあ、乾いた川ができたってことですよね。で、船、あ、船もついに作れるようになった。船も作れるようになりました。こっちの方はどうなんだろう。これはドライハイドなんですけど、これはなんだろう。あ、なんか、あ、そうか。今は加工した川かなんかなのかな。これを作るのに必要なのかな。まあいいや、一個、とりあえず干しておきましょうか。よしよし、結構出来上がってきましたね。あと何が作れるか。釣り竿か。ロングスティック、骨ですね。ロングスティックと骨。骨はこちらにあったかな。これの隣かな。骨、そしてロングスティックですね。ロングスティックと。で、これで釣り竿の方ができると。作りましょう。OK。さあ、これでピークの、あ、ポイントの方ももらったので、こちら、有毒なサソリとかヘビが見えるようになるやつを取っていきましょう。よしよし、これで、あとは何だろう。今はまだ作れないのかな？その他にもいろいろありますので、食べ物とか水が少なくなるようなものを取っていきます。こんな感じでいいでしょう。ちなみにこれ釣りはどうするんだろう？餌とかなくていいのかな？ちょうど近くに釣り場がありますから、早速釣りしてみましょうかね。よいしょ。食べ物も少なくなってきましたので、釣りして食べ物ゲットしたい。問題は、餌なくていいのかな？ミミズとかあったんですよね。ああ、やっぱりなんか、ないな、これ。ないけどいいのかな？スタートフィッシングの、ああ、やっぱりな。芋虫かなんか、ミミズが必要なんでしょうね。まだ生きてるかな？腐っていなくなってる可能性が高い。よいしょ。さあ、いるかな？ここに。ああ、もう全部いませんね。ということで、釣りは今はできません。さあ、いらないものは置いておきましょう。その他にも作れるものがあるかな？新しく出たものって作れるのは粘土が必要なものか、もしくはこれですね。板が足りませんが、これとハーフログ。ハーフログは確かあったはずだ。余ってるので、これで板を作ろう、まず。板を作ります。
よいしょ。さあ、これであとはハーフログですね。よし、1個ありますので OK。さあ、こちらの方で作れますので、陶芸の装置ですね。陶芸装置を作っていきましょう。これどうしよう、この上に乗せようかな。えい。さあ、そして、斧。今回は斧が必要ということで、これも作っていきましょう。よしよしよし。陶芸装置できました。これによって、なんだろう、これ。クレイストライプかな。粘土の板かなんかかな。それができますね。粘土からクラフトできますよと。何に使うのかちょっとわかりません。あと、粘土のレンガ。こちらもできますよということですね。他にはどうだ？作れる。あ、なんか、アープしてるけど、これなんだろう？インプルーブになってる。え、ちょっと待って、インプルーブになってるけど、これは、椅子が増えてますね。ハーフログが2つになったと。いうことで、どうしようかな。これ壊して作る手もありますが、まあいいでしょう。では、続いてですね。なんだろう。釜か何、どっち作ろう。釜か、もしくは、こちらの炭窯ですね。作りたいと思いますが、材料が、とりあえず粘土が足りませんので、まあ粘土を取ってくるのと、ついでに、もう一回、前回行った場所を探検してきましょうか。さあ、竹と鳥の巣ポイントに来ましたね。これどうしようかな。鳥の巣取って、とりあえず、ミミズをゲットしたいところですよね。ただ、鳥が襲ってくるので、どうにかしないといけない。ここにいれば来るかな。さあ、来るかな？来ましたかね。ほら、来い。さあ、刺してやる。こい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 。よいしょ。はい、オッケーですね。さあ、ここで鳥さんの巣を漁りましょうか。オッケーです。よしよしよし。さあ、その他にも、こちらから登っていきましょう。前回行った場所で、とりあえずマッピングしないとダメですね。マッピングし忘れましたからね。こっちもちょっと、この位置で少ししておくかな。暗くなりそうな感じもしますが、一応ここでマッピングしておきましょうか。マッピングと。2時間42分。あ、やばいな。もう夜になってしまう。もう夜になってしまいますね。困ったな。さあ、早めに品物取って帰りましょう。さあ、こちら粘土の採掘所ですね。コンセントレート使ってと。ヘビさんいないか確認だけしていきましょうか。よいしょ。さあ、いないかな？特に見えないので、いないんですかね。ハイライトされてませんので大丈夫かもしれません。よしよし。では、粘土を拾っていきましょう。こちらの、あ、これヤシの実か。ヤシの実捨てたやつかな？前回。こっちか。これが何キロあるんだ？ 6 キロありますね。かなり重い。さあ、他、あ、1個しかないな。一個しかないぞ、粘土が。水の中はどうだろう。なんか鳥かなんかの声がしましたが。ここもないな。水を持っていこう。あとは飲んでいきましょうかね。いや、ないな、粘土がない。粘土がもうちょっとあると思ったんですけど、ありませんでしたね。ヤシの実しかない。この周りをちょっと覗いていくか。特にありませんね。マップのところではクレイが他の場所でもあるのかな？ここにクレイが前はあったんですが、特に今は乗ってませんね。どこかに乗ってるのかもしれませんが、まあいいでしょう。こちらですね、望遠鏡で覗いたところに来たんですが、こちらの方にもポーションがあるということでした。これ取り逃しましたね。よしよしよし。さあ、本当ならば、ちょっとここでマッピングしたいんですけど、今暗いんですよね。確か暗いと、ダメだったような気がするんだけど、どうなのかな。まあいいや。とりあえずマッピングしていきま、あ、ダークでできませんね。ということで、ちょっと6時間ぐらい寝ましょうか。えい。さあ、ちょっと6時間寝ました。これでマッピングができますので、こちらマッピングしていきましょう。
よいしょ。かなり広くできましたかね。もう街の半分ぐらいは、できている感じですね。よしよしよし。さあ、ということで、もう一回ですね、拠点に帰っていきましょう。さあ、戻ってきましたね。ちょっといろいろ見ていきましょうか。これが、パームジュースですね。あ、テイクで、あれなのか。こういう水筒に入れていかないといけないタイプなんですね。水筒が今いっぱいなので、無理ですね。で、今回はどこだったっけな。釣竿があると。釣り竿を装備して、虫がいますので、虫を使って釣りをしてみましょう。こちらデモ版で釣りはしなかったと思うので、今回初ですかね。よいしょ。さあ、これ、大丈夫だろうな。ミミズ、あ、ミミズでよかった。大丈夫ですね。フィッシングしていきましょう。30、ああ、魚取れた、取れた、取れた。さあ、そして、あれかな。フィッシングスキルもあるのかな?さあ、まだミミズいますので取っていきましょう。これ何匹とかいうのは選べないんですね。30分とりあえずかかると。あ、かからなかったのかな?よし、来た来た来た。2匹来ましたね。さあ、スタミナの方がちょっとありませんので、仕方ない。火をつけてとりあえず魚を食べてみましょうか。さあ、どれぐらい回復するのかな?楽しみですね。火を起こすやつもちょっと壊れてきてるな。そろそろ、あれかな?フリント、火打石かなんかがあったような気がするんですけど、ないのかな?まだ。それを作らないといけませんね。枝の方を入れておきましょう。とりあえず6時間分ですね。あとは、なんだ?枯れた葉っぱかなんか、キノコみたいなやつがあれば、それを火種にしよう。よし、木の皮でいいや。こちらを作っていきましょう。よいしょ。あー、ついてくれない。よいしょ。よし、着きましたね。ということで、魚。あ、これなんだろう?あ、これ取ってきたなんかアロエみたいなやつなんですけど、これで作れるみたいですね。1個作っておくか。で、魚。あ、焼いた魚ない。これ切らないといけないのか。そういうことか。これを切れないぞ。これどうしたらいいんだろう。なんということか。切り身がないですね。現在のテーブルではどうやら無理なのかな。そういうことか。魚を取りましたが、切り身にできないみたいで、食べることができませんでした。できるとしたらこれかな。こちらのケミカルワークベンチかなんかでしょうかね。他に調理できそうなテーブルはないんですよね。ということで、こちらはまだちょっと材料の方を集めてこないといけませんので、とりあえず今日はこれぐらいにして、また次回ですね、この続きやっていきたいと思います。それでは皆様ありがとうございました。